村上宗隆19の成績。こちら19歳の村上選手の成績、ロマン砲のような成績になっています。なんだこのロマン砲、コンマすごい。なんか55本よりこっちの方がかっこええ感じするわ。わかるわ、いもこれ好き。未完成の方が見てて楽しいってのはあるよな。去年の村上は完璧すぎてちょっとしらける。56やろ、やっぱ打率ってクソだわ。新人王取ったけどジンクスも何もなかったな。わい、打率低いゴミ。村上3割打ったで。わい、再開じゃ意味ない。わい、打撃タイトルもない。村上日本一 MVP や。村上本塁打王や。わい、神宮は箱庭。村上37本中25本は神宮やないで。わい、安定してるが飛び抜けた成績がない。村上56本三冠王。わい、好き。もっと否定し続けろ、そうすりゃもっと成長する。61本打ってほしい。改めて見ると別格なんやな。佐藤輝明はこんな感じの成績になるもんやと思ってたわ。球場が悪いか。山安からさよなら HR かっ飛ばした時に射精したわ。キャッチャー続けてた世界も見てみたい。もしかしたら阿部を超えてたんちゃうか。ご視聴ありがとうございました。